金と銀のキラキラ。あ、まだなのに、明けおめまだなのに、気持ちはクリスマスなのに。良いお年をありがとうございます。ああ、この花火の季節ね。ミオはまだクリスマスに取り残されてます。クリスマスのあの背景でみんなとショールームしたかったんですけど、2日ともできず、そしたら明けおめにされてさ。キラキラありがとうございます。いっぱい小槌の季節はまだもうちょっと後ですね。いつも1月のもうちょっと後。お蕎麦とかもくれてさ。お蕎麦ありがとうございます。私は毎年年越しそば食べます。シンポジ良かったよ。だって嬉しい。ドキドキしました。とてもラブリンさんのポジションを昨日はやらせていただきました。個人的には23日がジポジで25がシンポジだったので、そのあんま 間が空いてないっていうのにプレッシャーを感じていました。ありがとうございます。あ、2じゃないよの動画出てます。でもね、ブログにも書くんですけど、明日ぐらいに、今年のクリスマスはピザを食べれました。ストーリーにも載せたんですけど。メールってさ、お酒送れたよね。なんか 送ったんですけど、夕方ぐらいに届いてないっぽくて。そう、靴下チャレンジもっと楽しみたかった。終わっちゃったよ。靴下チャレンジやる前に終わっちゃったよ。明日もね、配信すると。ハートありがとうございます。めっちゃ気合入ってましたね。だってそれはいつもですね。どの公演でも気合は入れてます。どの公演のどのポジションでも。だから特に昨日はっていうわけではない。そう、トナカイになりました。これってもしかしてミキティアのことを司会じりしすぎてトナカイになったってことですか。ハートありがとうございます。でも10期でできてよかった。最初は嫌だったの。可愛いサンタさんが良かったって思ったけど、なんかもう最終楽しくて、楽しかったので思い出に残りました。良かったです。しかもね、10期でやらせていただいて、きっと最初で最後の3人でのトナカイだと思うので。シンポジ自分でやるって決めたのかな。だって私なんかたまに言われるんですけど、自分からやりたいんですって言ったことはないです。新しいポジション、そう、時間がないは今4ポジ目だったんですけど、昨日でその自分からやらせてくださいって言いに行ったことはなくて、全部マネージャーさんからの連絡で覚えてます。紙吹雪ありがとうございます。バラありがとうございます。そうだから、みんな多分定点で見つけられなかったかもしれない。見つけられなかったかもしれないですけど、そう、個人的にはキョウちゃんとドントストップできたのも嬉しいですね。一番似合ってた。だってトナカイ、ミキティアンより。本当ありがとうございます。
なんか衣装さんも結構なんかテンション高めに、ジュッキ3人でお揃いだからみたいな感じ。そう、かわいいさ、真っ赤のサンタさん着たことなくて、そう、前やったクリスマス公演も緑っぽい衣装だったので、サンタさん着たいなと思ってたんですけど。トナカイの立ち姿美しかった？立ち姿？これはなんかコスプレが苦手というよりかは、おもろいっていう感じ。おもろいなっていう感じ。なんか違うんだよね、コスプレとは。また。そう、本当はサンタさんしたいなって最初は思ってたけど、まあ楽しかったからいいやって。ハートありがとうございます。そう、自分から言わないですよ。 そんな そんなそんな。良いお年をありがとうございます。ハートありがとうございます。もう本当に暑くて、なんか私あんまり汗かいかない、かいてないように見えるかもしれないんですけど、顔っていうよりかはなんか内側で汗かくタイプなので、内側はバリ汗かいてました。冗談抜きでサウナみたいな、サウナにいるみたいな感じでした。ハートありがとうございます。異形で見つけて誰かに自慢したくなった、だって おもろ。あ、でも歌割りも結構変わってますね。でもさ、お見送りってすごい大切な時間じゃないですか。まあ今年最後でしたし、バイバイみたいな、また来年みたいなとかさ、可愛かったよとか、トナカイいいねみたいな、お見送り大体、まあ、相場ね、まあ、素敵な時間じゃないですか。で、なんかお見送りでミキと隣だったんですけど、なんかミキになんか本来の姿だねみたいな言ってる人がいた。 本来の姿だねって じわじわ来てた。ちょっとしばらく笑ってたもん。紙吹雪ありがとうございます。え、そう、しかもトナカイなんか踊れば踊るほどおもろない。しかもあれあんまりさ、聞こえなくて、耳、そう、なんかいつもより聞こえないの。 もうがっつりした、しっかりした頭かぶるやつだったから。なんかトナカイってさ、面白い方がやったりするじゃないですか。だからまさか私だとは思わなくて。紙吹雪ありがとうございます。可愛いでしょこれ。若干触れてほしいなとか思ってたんよ。 若干なんかこれに対してちょっと触れてほしいなとか思って、これつけたの、ここに。めっちゃ可愛くない？サンタのスヌーピー。またありがとうございます。これやっぱクリスマスしか使えないですからね。まあ、ぜひアーカイブとか見てください。ボイトレ行ってなくて行きたいんですよね。期待で終わらせるのは良くないんですけど、 行ったことなくて、なんか行ってみたい。プレシャスを練習したいなっていう思っている。ハートありがとうございます。あ、でもなんか上下が反対のこと確かに良かったかも。なんかね、上下で同じメンバーのことが多くて、この公演
それがね、反対側に行ってたから結構周りのメンバーが新鮮でした。バレおもろない本来の姿とか言われてた。あの大事なお見送りのあの瞬間にその一言言われてて、もっとあったやろお見送りで話すことと思いながら笑ってました。本来のっていうのがおもろいよね。鹿になれたねとかじゃなくて、なんか本来の姿だねみたいなの結構受けました。なんか僕らをつなぐものって結構感動曲じゃないですか。だいぶあ、これでトナカイでやるのみたいな、ずっと始まる前は想像がつかなくて、でなんか僕らをつなぐものもの歌わりでさ、こうあやめるさんとかとこう目合わせたりするところとかもあって、なんか結構いいところなのになとか思いながらそう、この日はねいろいろ重なってたんですけど、あのまずシンポジじゃないですか。まあ結構シンポジ汗汗みたいな集中したいなと思ったら、まさかアンコールで、まあ、トナカイになるじゃないですか。でまあ追加曲もあったじゃないですか。カンガルー楽しかったです。これがすごかったです、カンガルーで。あのプレゼント交換もあったので、そう盛りだくさんな一日だったんですよ。え、面白い方だよ。だって私が私が、私はサンタさんでしょ。なんでまさかだと思ってるの。だってなんで私はサンタさんじゃん。でなんかトナカイ結構大きいからさ、頭なんかちょっと手とか当たるんだよね。なんか踊ってたらなんか隣の方とかの手とか当たったりするんよ。あ、良いお年を、ありがとうございます。 I love you、 ありがとうございます。そう、カンガルー結構ジャンプとか多いですからね。紙吹雪ありがとうございます。なんか今年最後の公演がさ、クリスマスって珍しくない？いつもなんかさ27、28、29、30あたりでさ公演やってたくない？チームの記憶では違うかな。なんかちゃんと最後ですっていう公演じゃなかったことが珍しい。なんかクリスマスですっていう感じがあんま慣れなくて、最後感めっちゃなかったです。ありがとうございます。私はね、えなさんからねプレゼントいただきました。パチパチパチ。明日もえなさんにお会いします。で私のプレゼントは2年連続ねラブリンさんだったんですよ。結構なんか2年連続の渡した方が多くて、3、4組いたかも。まただみたいな。でもね、えなさんとお写真撮れなかったんですよ。撮りたかったのですけど。花火ありがとうございます。なんでトナカイにヒゲ生えてるのかずっと気になってたんだけど、配信最後にしたのいつだっけ。多分話してないのはエゴさんの卒業公演と、うん、SK 電気ですかね。
と昨日の公演。紙吹雪ありがとうございます。そう、なんかね、ランダムなんですけど、プレゼント割と2年連続の方多かったです。なんか紙で引いてやるやつあ、去年12月の考えやってたんだ。覚えてない。28日だって。28日、あ、で30日に CBC ラジオがあったはず、収録があったはず。それ終わってから帰った記憶がある。31とかに帰った記憶がある。ハートありがとうございます。もう初めて31日までお仕事するの初めてです。 SK 入ってやばくない？恒例みたいな感じやったやん。多分なんか新幹線が年末年始どうなってるかわからなすぎて、わからないんですけど私何も調べてないから何もわからない。なんか調べることを後回しにしてたらもうあっという間に明けおめちゃん、のぞみが全席指定になるんだっけ。でも指定席だったら困るんじゃない？自分予約とかしてないから。火の鳥はね、基本火の鳥なんですけど、早急に帰りたいときは新幹線です早急に帰りたいときは。のぞみってなんだ？のぞみじゃないのでもいけるの？なんか立ってでもいいんだけど、自由席でいいんだけど。でも去年も年始の公演は5日でした。多分4日が S で、割といつもそんな感じかも。予約できないもん、何時か分からんから。そう、予約できなくて、だから予約せずになんか自由席で帰りたい。くまちゃんありがとうございます。かわいい雪のくまちゃん、ありがとうございます。ほぼみおたん。光と小玉があるの？わからないわ。わからないわ。ん？光と小玉となんだっけ？のぞみか。やば、ややこしい。なんかもっとさ、全然違う名前にしてほしかった。全部似てるからさ、何がなんだか。そう、全然座れなくていい。だって1時間だけだよ。余裕で立てます。光と小玉、ややこしいな。またありがとうございます。
そう、ネット予約できないからね。なんかね、使えないの。いろいろあるのよ。いろいろあるのよ。ああ、年始ダダやったわ。それは若干覚えてる。そう、EX できないんですよ、私。クレジットカードが使えなくて。I love you! ありがとうございます。花火もありがとうございます。あ、そう、ほぼ見読み切りかみたいなもんじゃない。なんか、もっと簡単な名前がよかった。のぞみにするならさ、次は漢字とかさ、全部ひらがなの3文字だからわからない。ひらがなの3文字ってむずいよ。一緒に感じちゃう。一緒だと思っちゃう。だるまありがとうございます。これをきっとブログに書くんですけど、初めてホームアローン見たんですよ。めっちゃ有名じゃないですか。で、なんか自分でもなんか見てそうだなっていうような映画なんですけど、初めて見ました。めっちゃおもろいね。最後の泥棒さんと戦ってるところ好きすぎて、しかもなんかその主人公の子が結構なんかオーバーリアクションじゃないですか。めっちゃ可愛くて、あんまなんか可愛いってなることないんですけど、めっちゃ可愛い。マジでミオが守ってあげたいって思うような可愛さでした。そんな金曜ロードショーとかでも見たことないよ。ハートありがとうございます。あんまりね、金曜ロードショーちゃんと見たことなくて、ジュラシックパークぐらい。劇場なら立ってられるけど新幹線は座りたい。だって劇場の方が長いけどね、立ってる時間。名古屋から大阪より。あ、そうそう、のぞみと吉田ぐらい書いてほしい。なんかややこしい。 I love you ありがとうございます。え、翼も桜もあるの？初めて聞いた。桜気になる。え、そう、ピザ食べながら見て、軽い感じで「かけとくか」みたいな感じだったのに、なんかずっと見てたら面白くて、結局最後までちゃんと見ました。マジで、あの主役みたいな子が優勝。主人公の子は現在43歳だって。すごい。もうあのスコップの方が来た時、最後もうキャーみたいな、フーみたいな感じ。2とか3もあるらしい。めっちゃおもろかった。ありがとうございますね。 SK がまさかユニバでお仕事だなんてびっくりですよ。私の庭に私の庭でお仕事だなんてびっくり。ちょっとそこまででユニバに行ってました。そう、吹き替えで見ました。
また期間が空いたらもう一回見たい。やっぱすぐ忘れちゃうので。名古屋から大阪は1時間ないくらいで着きます。55分ぐらい。いや、家族をね、名古屋まで車で来させることはできないですね。めっちゃかかっちゃうよ、時間も全て。自分が帰った方が早い。ハートありがとうございます。紙吹雪もありがとうございます。吉田ってちなみに漢字ね。だるまさんありがとうございます。ハートありがとうございます。マジでさ、テレビで一回もホームアローンやってるの見たことない。あみたいな、ない。でマジで天才子役だねって喋ってたの。なんか本当に天才子役だよねとか言ったら笑われた。ミアなんかそういう視点で結構見ちゃうんよ。でなんか芦田愛菜さんとこう重ね合わせて見てた。なんか表情が似たものがあった。でこれ撮影大変だとか言いながら、大変そうな撮影だあれは。あ、自分のお家では見てないですよ。ホームアロン、テレビつけてないので。もうずっとテレビつけてないので。え、2までは彼が出てるだって。3は違う人なの。え、主人公変わるの。そんなことある。グラムグラムありがとうございます。そう、忘れやすいかな。全然2回目見るのとかめっちゃ好き。あんなに感動したベイマックスですらもどういう話か全然覚えてない。結末すらわからん。え、マジ銀鉄特急しか勝たんよね。火の鳥しか勝たんですけど。え、ビバントってやつ気になりすぎる。ずっと気になってる。しかもネットフリかなんかにあったんですよね。なんかさ、シャンサイン栄え、シャンサイン、え、シャン、え、え、え、サンシャイン栄えのさ、前のさ、あのドンキーのね、クリスマスツリーでね、芸能人の方がのこう写真撮ってインスタに載せたらしくて、それでなんかそのドンキーの、ま、ドンキーには行列ができてて、その写真を撮るために。すごくない？みんなその観覧車を背景に写真撮るのに並んでんので、もうめっちゃ並んでるとか言って、うちが通るときやばみたいな、すごい感動してたんですけど、撤去されてた。観覧車撤去されてたよ。観覧車じゃない、間違えた。なんだっけ、ツリーが撤去されてたよ。観覧車すいません、あります。観覧車は一生ありますね、今のところ。すいません、そんな簡単に撤去できるようなものではないです。え、何でしたっけ。ツリーが撤去されました。観覧車撤去やばい。そうで、その写真にサンシャイン栄の観覧車が写ってて、すご芸能人と思った。めっちゃ行列できてた。観覧車じゃないわ、ツリーね。観覧車じゃないよ、ツリーが撤去されてました。旗ありがとうございます。
危ない危ない、もうちょっとで嘘の情報をみんなで流しちゃうところだった。紙吹雪ありがとうございます。でもみおたんもね、演技うまいのが証明されちゃったからな、この前の SK 電気で。この前もね、サンシャインがどうしても言えなくて、どうしてもシャから言っちゃうので、急にね、本当に3日前ぐらいなんだけど、シャンサイン、え、シャンシャイン、え、シャンサインって言って一緒に喋ってた。じゃあリカにサンシャインねって言われて、あ、すいませんありがとうございます。しかもドンキで写真のために行列ってなかなかないことじゃないですか。あ、ビバンっていうの気になってる、ずっと。え、そう、写真スポットになって、そのドンキの前が。何が起きるかわからないですよね。観覧車撤去バリ時間かかりそう、うちらのシンボルが。観覧車はあります。今日も明日も明後日も。旗ありがとうございます。昨日行った時はまだ観覧車あったのにって明日もありますよ、今日もね、もちろん、きっと半年後にもあります。信じるところだったらって、みんな信じないで。間違えました。そう、今日こちらはクリスマスです。観覧車撤去されたって、もうインフラしちゃった。だって絶対裏でスピーカーって呼ばれてるやん。で、観覧車多分1回だけ乗ったことあるんですよ。でも覚えてなくて、多分乗ったんだよね。でも乗った時の座った感じとか景色とかが1ミリも覚えてないの。写真にも残ってないし。でも乗ったと思うんだよね。だと思うんだよね。そう、SK 電機でなんか対決をしたんですけど、お題が出てそれで演技をするみたいなやつで演技して、で第2レースはクイズで、チームで先に抜けた方が勝ちみたいなので、私と井上瑠香さんだけ残っちゃって、なんとかなかるならみたいになり、それのそれ系を出されて、これは誰ですかみたいな。で、知らないから、そのなかるならホトトギスのやつだから、知ってる歴史の人物を言ったら織田信長とか言って、したら豊臣秀吉って言ったら当たりました。たまたま豊臣だった、豊臣様でした。豊臣様でした。
泣かぬなら系、ちょっと詳しくは忘れちゃったんですけど、泣かぬなら系のやつのクイズで、で、うん、豊臣秀吉とか言ったら正解って言って、あ、当たったみたいな感じで、あ、スコーンをいただきました、マネージャーさん。え、滑舌じゃなくてカタカナが間違えちゃう、シャンサインって間違えちゃう、サとシャを逆にしちゃうんよ。ハートありがとうございます。ね、ビバンってやつ、ネトフリにもあった、ありました。え、クリスマスマーケット行きたかったことし、どこのにも行けずで悔しいです。目標は1月の、あ、これ遊びのね、遊びの目標はリカとミキと初詣に行くこと、初詣じゃなくてもいいんですけど、初じゃなくていいんですけど、 お参りに行くこととバスケに行くことです。ネットフリでゾンビっぽいの始まったの、やっぱり気になる、見ないとやん、ゾンビ系好きだから見ないとやん。推しの言うことは無条件に信じちゃう、だって観覧車撤去でももしかして信じてくれてた、観覧車撤去あったら仕事休んでお別れ行く、だって。確かにそれぐらい思い出の詰まった観覧車を勝手になくしてしまって申し訳ありませんでした。間違えてなくしてしまいました。福井で言いふらすとこで危なかった、だって福井限定のスピーカー、でも観覧車好きなんですよ自分。なんか多分一番大きい観覧車がどこで大きいか知らんけど、大阪か全国か分からんけど、あのエキスポシティのところ、愛知じゃないですよ、大阪のエキスポシティのところの観覧車が何かで一番大きいんですよ。 それも乗りました。床がね透明なの、観覧車好き。あ、でもサンシャイン栄の観覧車は母と乗りました。でも覚えてないんですよ。でも乗ってるわ。その乗った時の景色、光景は1ミリも覚えてないのに、あの特典でなんかアニメとコラボしてそのカードもらったんだった、そういえば、それ思い出した。で、いらなくて知らなかったのでそう、知らない人方だったので、アニメのやつがあげた気がする、そこら辺の方に。誰もありがとうございます。でもね、歴史とか全然できないんですけど、やっぱ英語、一応国際医学部だったので、あのホームアローン見てた時に、アローンってどういう意味だっけみたいなミキに聞かれたから、一人って意味じゃないってドヤ顔で言っておけました。確かそっち系だよね、一人系だよね。ハートありがとうございます。そう、私はなんか織田信長は結構信頼してて、なんかあるたびに織田信長って答えちゃう。やっぱ有名なのよ、ミオからしたら一番、歴史上で一番有名なのが
個人的に織田信長と卑弥呼のツートップなので、どっちかを書けば当たるみたいな思ってるところはある。でも織田信長の映画見に行ったんだよね、友達に誘われて、中学の時。紙吹雪ありがとうございます。あー、徳川家康は出ないわ、パッとは。確かに知ってる人だけど、織田信長がやっぱ先に出ちゃうね。ハートありがとうございます。バスケにハマったというか、前お仕事でそのバスケ見た時も、あ、そういえば自分バスケ好きなのかって思い出して、そう、それをまた思い出しました、この前も。あ、そういえば前来た時も、そういえばバスケ好きって思い出したなっていうのをまた思い出しました。行ったら楽しむタイプでも、配信とかでは見たことないです、まだテレビとかで。もともとあんまスポーツ観戦する人ではないので。でもサッカーも楽しかった、ルール全部知らないのにサッカー楽しかったです。すごいバスケみたいな気持ちで見てた。あ、それはもうバスケに行くっていうのはお仕事で行けたら幸いですけども、まあ、プライベートでも行きたいですね。弾岬は行ったことあります。一度だけ初夏に行きました。またありがとうございます。え、天保山の観覧車乗ったことないけど気になる。なんか近くで見たことはあるんですけど乗ったことない。その観覧車とか好きで、横浜行った時もミキと、もうロープウェイは乗るって決めてたんよ勝手に。ロープウェイの乗らないとかじゃなくて、これは乗るからとか言っても乗る設定で喋ってた。でそのさ、ロープウェイさ、番号がついてて何番に乗ったか分かるんですけど、私34番に乗ったんですよ。で、あ、サッシーさんだ、サッシーだから、サッシーさんだとか言ってたんよ。したらこの前、ほんと3日前ぐらいにノイミーさんが乗せてて、横浜の写真を、で、サッシーちゃん34番に乗りましたってツイートしてたの。すごくない？だから34番はノイミーさん乗って、みおみきも乗りました。そう、ロープウェイの34番、横浜の。なんか覚えてたんよ、サッシーとか言って、34だから。あ、その呼び捨てにしないですけど。そう、そうやって思ってたら覚えてたから、え、みも観覧車の絵柄がどうやって張り替えられてるのか見たことないんですけど、気になる。難しいのかな、あれ。で、ミオが歴史で信頼してるのは織田信長さんと卑弥呼さんなんですけど、卑弥呼は結構時代偏っててあんま当たらないんよ。基本罰だったから、
迷ったなら織田信長を書くべきかなと思います。西郷隆盛さんも有名なの。顔わかります。珍しく織田信長さんの顔は知らないんですけど、西郷さんの顔はわかります。結構太眉系じゃない？醤油顔じゃない？大阪でもバッシュって言います。バスケのシューズの、シューズのこと。バッシュはなんか新しいバッシュは踏んでもらうといいっていう噂みたいなのがあった。好きななんか尊敬してる先輩に踏んでもらったらいいって。硬いから踏んだら柔らかくなるんよ。それで踏んでもらうみたいな風習ある。でさ、みんなでバスパンをねお揃いにしたの。多分同期というか私の学年十何人いたんですけど、みんなでねお揃いのバスパンを買ったの。いろんな色の。私緑でした、その時から。そう、その時から緑だった。ピンクとか黄色とかオレンジとかあったんですけど緑でした。青春じゃない？みんなで写真撮って。野球もきっと見たら好きなのかもしれない。分からん。もうなんか野球はもうなんか家でかかりすぎてあんま見てないんですけど、逆にね。でも高校野球を素敵だなって思いながら見てた年があったので、見たら見たであれなのかもしれないですけど、分からないですね。そのね、みなとみらいでロープウェイがなかったら観覧車に乗ってたんですけど、ロープウェイがあったのでロープウェイに乗りました。珍しいじゃん、ロープウェイの方が。ハートありがとうございます。え、ひみこの顔どんなんだっけ。あ、間違えた。ソース顔って言いたかった、西郷さん。あ、スラムダンクが元になってるの、それ。バスケの。バッシュを踏むやつ。バスパンっていうのはバスケのズボンです。バスケのズボン。そう、バスケのズボンです。バスケはルールわかるだって。そう、バスケ部だったのでね。一応。でもなんかバスケの
試合を見るようになって、今年1月か2月ぐらいに行ったのが初めてのバスケ観戦だったんですけど、プロの方の思い出した、あ、そういえば24秒とかあったなみたいな、それすらも忘れてたし、なんかあ、そういうのもあったねみたいな感じでした。あ、バレーボールだけはマジで見たことない。そう、ルールもわからない。野球も、まあ、軽くわかるしみたいな感じなんですけど、バレーも全くわからないです。とりあえずボール落としちゃダメなのかなそう、バレーは本当にわからん。え、サッカー選手にホームアローンの子に似てる選手がいるの？それもしかしてホームアローンの人じゃないの？でもホームアローンにロンに似てる人いた、ハリーポッターの。見たことないんだけど、ハリーポッター、ユニバでアトラクションに出てくるロンに似てる人がいた、兄弟の中に。え、そのなんかロープウェイってさ、山とかにありそうやん。え、ロープウェイ日本中で廃止が続いてるの？大好きなのに、ああいうの。ハートありがとうございます。バレー簡単なんだ。あ、ルールね、ルールがね。体育で確かにやってたけど、なんかなんなら学年でバレー大会、バレーボール大会みたいなのもやったわ。で、なんかなんだっけ、最初に投げる人、サーブみたいなやつで、なんか点数入れられた、なんでかわからないけど、それがよく分かってないんですけど、なんかサーブみたいなのやりました。最初にこうやる人、難しいよね、バレーボール。得意じゃないです、とても得意じゃないです。ハートありがとうございます。だるまさんが転んだ、ありがとうございます。そう、でもバレーボールはよくやってました。そのこう、これ打つやつ、このこれこれ何、これ、両手でさ、こうやってやって、こうやって打つやつはよくみんなで円になってやったりしてました。そう、ビーチバレー的な。3回以内に相手に返さないといけないの？難しい。あ、レシーブか。レシーブですねそう、こんないっぱい来てたらレシーブですね。そう、あれをみんなで円になって学生の時やったりしてましたけど、得意ではないです、とても難しい。なんかさ、異形のダンスのさ、これスポーツ関連の話で思い出したんですけど、バレエからの異形のダンスで、私ずっとみんなから見て右側で帽子こう取ってたの、異形のダンスの帽子取るところずっと右側だったんですけど、
初めて左だったの、昨日。左側の人で、左でこう帽子取る人だったのね。で、なんか、その帽子を投げるんですけど、いつもやってる方は、普通に帽子をカーテンの裏に投げてるんですけど、その、昨日やった、みんなから見て左側の方のチームに初めてなったんですけど、投げる時にカゴが置いてあって、そうで、私の前はあやめろさんしかいなかったんですけど、あやめろさんがそのカゴに向かってもフリスビーのようにバンって投げてて、それでカゴに入ったのね。私はいつもカゴがない側だったから、そう、まず本番ね、これ本番でびっくりしたの。ちょっと待ってみたいな、フリスビーと思って、でよし、みよもフリスビーやろうと思って、こうやって本番でフリスビーしてみた。入ったかはちょっと見れなかったんですけど、でそれを喋ったら、ミキがいつもフリスビー側なのだから、え、こっちが普通だと思ってたとか言って、ミキもフリスビーみたいにやってるらしくて、ミは初めてだったからフリスビー側やるの、めっちゃびっくりしたんよ、あの短時間で。本番のリハはね、帽子なしでやってるから、もっとびっくりして、競技起きてた。右側で競技があった。びっくりだよね、フリスビーしてたからねカゴに入ってたからね、もうびっくりしたよマジで。おいえみたいな、実は驚いてた、異形のダンスで。そう、意外と初めてのそっち側だったんだなと思って、バリおもろない、フリスビー開催されてた異形のダンスで、まずカゴを置いてあるのも知らんかったし、ほんとびっくりしたな一曲目で初めてびっくりした。まさかフリスビー大会が行われてるなんて思わないじゃないですか。でもラブリンさんの帽子なの知らなかった。写真見返したらさ、ラブリンさんの帽子かぶってた。あれ、ポジションで変わるの帽子、知らんか知らんか。そう、なぜか片方だけカゴがあって感動した。フリスビー大会、紙吹雪ありがとうございます。そう、マジ一瞬の出来事すぎて、あの一瞬でいっぱい驚いた。I love you. ありがとうございます。そう、自己紹介はね、割とポジションで入ってるというか、そうで、まあ、さやさんが転生なので、私がさやさんのところに入れ替えたって感じですね。自己紹介、基本ポジションのところに入ることが多いです。なんか時間がない公演の裏話とかいう MC があったら喋ろうかでも帽子の大きさは一緒だけど、なんか多分紐でちっちゃくしたりできるんだけど、その大きさは確か違う。そう、1年経って初めて知りました。シンポジーで一番苦労したのは初めてやった時ですね。初めてだったから大変だったけど、覚えるの。ありがとうございます。
そう、帽子はみんなお揃い帽子です。トナカイ志願してないです。私はサンタさんになりたかったので。メールをね、送りたいので11時までには配信を終わります。ねえ、尊敬してると言ってました。だって嬉しい。あんま尊敬されることないから。分からん、あんまりね、分からないです。そうか、来年はサンタ志願です。かわいいサンタ、しかも赤のサンタをあんまり着ないので、赤のサンタ志願で。そう、トナカイだからかわいい髪型できなくて、クリスマスだったらかわいい髪型してたんですけど、サンタさんだったら。でも今日ショールームしたことで、あのクリスマス終われます。私のクリスマス配信までもうクリスマスですから、24、25は配信できなかったので。お腹い3着よりあると思う。なんか先輩の写真も添付されてたんですけど、もうちょっと着てた気がする。4人くらい。私のでもトナカイさんは、トナカイさんはチュリさんの名前が書いてました。昨日は編み込みです。編み込み、編み下ろし。昨日の髪型。えね、なんかエゴさんがさ、昨日ツイートしてくださってたんですけど、その唯一のツイートがトナカイ熱そう。めっちゃおもろい。あ、ピンクの花火ありがとうございます。気持ちクリスマスだからクリスマス花火いっぱいありがとうございます。紙吹雪ありがとうございます。本当に暑かった。あんなに暑い公演はないですよ、劇場公演で。あんな暑いことはないですよ。なんかカレンダーも届いてるみたいで、届いた報告をありがとうございます。生写真もね、クリスマスの。でもクリスマスケーキ食べれんかった、悔しい。まあまあピザ食べれただけでだいぶでかいですけど、せっかくならねケーキ食べたいじゃん。なんかさ、アイスとかお菓子とかはさ日頃食べてるけどさ、ケーキそんなに食べないから食べたかったです。なんかホールケーキみたいなのをみんなで切ったりせずにそのまま食べたい。電気配信の時のご褒美はスコーンだったので、そう、ケーキをクリスマスで食べたかった。オンライン特典会のツイートをねずっとしようしようと思ってできてなかったので、今日やってやりました。みんなからのご応募お待ちしてます。こちらリンクはこちら、全部おすすめです。もう昨日のお弁当、ミオが一番好きなハンバーガーの、ちっちゃいハンバーガーのお弁当でした。
ミュミキラジオのネタ、ミュティアン考えたんですか。そう、その場で、その場のノリです。あれはラジオしようとも言ってない、その場の、いつもそうですね。でもよく二人でラジオしたいねって喋ってて、そう、ミキがメインパーソナリティで、私はサブでフォローします。でもオンラインイベントをさ、申し込んだよってストーリーの返信とかでもたくさん来てたんですけど、結構初めて申し込んだよって方も多かったです。ここに来て初めてだなんて。もちろん毎年ね、毎年毎回っていうのを起こしてくださる方もたくさんいて、ハッピーちゃんです。漏れてるとは言ってない漏れてるとは一回も言ってないよ。衣装が可愛い生写真ね。でもグッズも、特典会のグッズも、衣装が可愛いです。髪型と、ハンバーガーの弁当は3種類あります。実はいつもでも同じのしか食べない、1種類のやつ。でもさ、当たるんじゃないみんな。一回応募してみよう一回応募してみよう。どうもありがとうございます。まあ全部おすすめです。ハートありがとうございます。昨日の公演でサンタの帽子かぶったり、トナカイだったり、チキンだったり、いろんなファンの方がいた。やっぱみんなでクリスマスしてた、さすがに。ね、堺のさ、ラーメン祭りまた行かなきゃ。去年行ったけど、行ったんですけど、今年も行きたいです。なんか何、有馬記念みたいな盛り上がってたくない？あんま知らないんですけど、ミオもお金倍にしたい倍にしたいな。で、なんかさ、トーク会誕生日当日だったりしないかなみたいなさ、なんか来てたんですけど、何件か。もしかしてミオの誕生日土日だったりする？もしかして土日だったりするのかしら。どうもありがとうございます。土曜日なんだ。なくはなさそうだね。マジで何も知らないんですけど、スケジュール2月と3月。てか、We are なくなって1月暇1月暇なんですけど、私どうしよう。めっちゃコンサートとかあっても練習できそうじゃん。いっぱい配信とかしちゃおうかな。5倍だって、お金やば。5倍？こちらも暇になりそうだってやっぱりそうですよね。だってさ、土日あった公演がないわけじゃないですか。でもミオは生誕祭は当日じゃない生誕祭好きかも。なんか2回お祝いされてる感嬉しい嬉しいくらいですか。2回おめでとうをいただける素敵な機会。
そう、メンバーとは遊べるけどさ、私の同世代はみんなもう平日は働いてるからさ、あんまり遊べないんだよね。寂しい。みんな大人になってて寂しい。TikTok でさ、ダンス撮りたいなと思いながらもう半年以上経ってるんですけどそう、おめでとうはね、なんかあってもいいですからね。あ、今年の生誕祭17日だった。そんなすぐ、そんなすぐだったっけ。でもあんまり期間空いた記憶は確かないかもね。配信も終わろうと思うんですけど、言い残したことありますか。まあまあまあ明日も配信すると思うんですけど、今日中に言い残したことあります。あ、メリークリスマスね。確かに今日までがクリスマスだから、明日から年末モードですよ、みんな。メリークリスマス。最近で一番好きだった煽りは、訂正しても好きでしたが一番好きでした。もうここ1年ここ1年で一番好きな煽りでした。なんか元気になった。もともと元気だったけど元気が出ました。私も使おうかと思います。メリークリスマス。メリークリスマス。じゃあ48だから48分になったら終わろうと思います。やっぱ48にのっとって、これがまあ礼儀というものなのかなと思うので、48分になったら終わります。ハートありがとうございます。あ、スクショタイムとかする。でも今日全然メイクしてなくて、メイクしてない日はいつもスクショタイムあんまというかほぼしてないんだけど、知ってた。やっぱ一応メイクしてる時に撮りたいなみたいな心意気で。ということで終わりたいと思います。ハートありがとうございます。いっぱい。これ実はスヌーピーです。ちなみにあとひよこです。スペシャルセット、スペシャルハッピーセットです。ということでバイバーイ。